まずは寝た状態からあぐらを組みます。あぐらを組んで押さえてる側の足、床についてる足側の腹筋が主に効きます。ですので両方必ずセットでやってください。このまま体を起こして手を伸ばして、手は低い位置です。床をパンパンとタッチするイメージで手を振ってください。これを20秒。呼吸はできるだけ一瞬で吸って長く吐きます。首疲れるよって方はね、片手で頭持っててもいいです。片手は振ってください。それでは行きます。スタート。こういう感じで足でしっかり押さえて、はい、オッケー。ふう、反対足いきましょう。1セット目はね、まだなかなか効きませんから、2セット目以降からが本番です。しっかり体を起こしていきましょう。それではいきます。反対、スタート。長く吐いて、腹筋が疲れてきた。今度は足をカエル足にした状態で手を前に伸ばして、このまま手を振ります。20秒です。しっかり体を起こしていきましょう。スタート。しっかり手を、ね、強く振ってください。お腹にね、グッグッグッと効くと思います。2セット目はね、やっぱり効きますね。次は足を伸ばして、足を組んで、このまま上体を起こして足も持ち上げます。上の足でしっかり押さえてください。下の足はね、下に落ちないように浮かしたままです。このまま手を振ります。それではいきます。スタート。しっかり足を押さえるとね、下腹に効くと思います。うわー、効き、下向いて、オッケー。ガー、反対足いきましょう。しっかりね、お腹全体を使っていけばね、姿勢改善、下腹ぽっこり治ってきますから、頑張りましょう。それではいきます。スタート。しっかり手を振って、首疲れたらね、頭持ってね、キープでもいいよ、これでもこれでもいいよ、これでも効き、手をね、振れる人は振って、これでもいいよ、効き、効き、頑張れ、ガーッ、うお、うお、うお。逆にね、手って重たいんで、頭のとこ持ってったらね、手の重さでね、腹がちぎれるかと思った。はい、ラストはね、肘ついて、足伸ばして、足こうやって振りましょう。最後、手じゃなくてね、足を振りましょう。いきます。しっかり腰つけて、腰つきにくさね、手の幅広げて、いきます。スタート。腰がついてないとね、下腹効きませんよ。腰しっかりつけて、止めて、しっかりね、足振って、息長く吐いて、 OK。 ぐわー、腹いった。まずは上向いた状態で膝を曲げます。このまま太ももを胸につける感じで、腰を丸めながらお尻を浮かせましょう。太ももを抱えるというよりは腰を丸めるっていうイメージです。できれば背中が浮かないようにしっかり腰を床につけてください。OK。 次は交互です。
交互に膝を抱えます。もも胸つける感じです。もし全然引き寄せられない方は1回ずつ手で引き寄せてください。腰が硬いとどうしても腹筋背筋のバランスが取れなくなるので、しっかり腰をね柔らかくしていきましょう。 OK。 今度はね抱えて伸ばす。伸ばしたらねすぐ曲げましょう。腰が浮いてしまう前にね膝を戻します。これがね腰のストレッチができて腹筋使ってるんで、今度はね、足伸ばしたまま抱えます。これで腰、お尻、ハムストリングがストレッチされます。リラックスしてやってください。少しです。OK。 今度は膝を肩幅、上体を起こしてね止まっておきましょう。できるだけね体を起こして、もしね辛くなったら一回戻ってもいいです。腰を丸めながら使いましょう。OK。 それではうつ伏せです。肘をついて体を持ち上げ、これで止まっておきましょう。ちょっと腰をね揺らすと腰が伸びて気持ちいいと思います。この状態で腰がすごい痛いよって方はね、腰がすごい硬いので定期的にこれをしてね伸ばしてください。今度は手をついて体を持ち上げて、ちょっと体を揺らしてキープ。手の位置によって難しいと思うんで、腰硬い人はねいきなり伸ばすと痛くなるんで、ちょっと手を前にしてね上体反らしてみてください。だんだん伸びたら手を近づけてみてください。OK。 それではもう一回上向いてみましょう。今度は片足曲げて上体を起こしてキープ。腹筋辛い人はね手でしっかり膝を抱えて体を起こしてください。OK。 次は反対です。お腹が辛くない人はね手の力を抜いてください。辛い人は手でしっかり体を持ち上げて、半分ね力使って腹筋半分使ってください。頑張ってください。
OK。 よし、で今度はね、うつ伏せで足首持ってね、ちょっと上体反らす、しっかり肩甲骨をして、これでしっかりね、ストレッチと筋トレ同時にできてます。ラスト、今のままこうやってちょっとね揺れてみましょう。これ上手に揺れるの結構難しいんでね、だんだん回っていく人も多いと思います。オッケー、最後足開いて体をねブラブラ力抜きましょう。ちょっと肩甲骨周りがねだるいと思うんで、しっかり最後にね疲労感を飛ばしていきましょう。いろんな動きをして足もブラブラしながら疲れ飛ばしましょう。OK。 お疲れ様でした。頑張ってやってよって方、グッドボタンやコメントで感想を教えてください。ご視聴ありがとうございました。